皆さんこんにちは。スクイズ速報です。先日、決勝戦が行われた国際大会プレミア12。日本は全戦全勝で決勝戦に進出し、チャイニーズ大平こと台湾と対戦優勝候補としてここまで戦ってきただけに負けられない試合でしたが、そこで日本はまさかの敗退となり準優勝に連覇を逃す結果となった日本です。姿監督が現役時代に中日監督宗像小金木を作り上げた落合光が決勝戦前に予言とも言える分析を残し、その内容に注目が集まっています。今回は落合氏が分析したダジャパン B はじめの理由についても紹介していきます。野球の世界ランキング上位12チームによる国際大会ラグザスプレミア12で日本代表サジャパンは24非台湾との決勝戦に挑みました。しかしここで敗れ世界を逃すことにチームを束ねたは監督は勝たせられなかったのは自分の責任と悔しさをにませました。この日先発した都投手は13回に得点圏に物を背負うなどピンチを迎えながらも4回までは無失点で粘投を見せていました。しかし両軍無得点の5回に8番打者のリジー・ジン選手に注意しソロを浴びて正弾を浴びるとさらに12塁でも3番打者のチェンジシェン選手2スリーランをダント投手は5回95球を投げて7安打4失点で降板しました。打線は罰金約50万円を払って決勝進出が決まって消化試合となった前日23日のスーパーラウンド最終戦の先発を回避して決勝に先発したサワリン・ユーミン投手の前に4回まで1安打無得点と沈黙5から7回の3イニング。元オリックス西部のジャイ投手の前に無得点に抑え込まれてしまいます。前日の対戦では10安打9得点と爆発した侍打線も苦しいイニングが続きました。19年プレミア1221年東京五里23年 WBC と国際大会で頂点に立ち続けてきた寒いジャパン今大会は岩田監督の元13日の1次リーグ初戦から23日のスーパーラウンド台湾戦までの8連勝を記録。しかし岩田監督は目の前で世界一の称号を奪われることとなりました。岩田監督は試合後に選手は非常によくやってくれた大会を通じて精神的にも肉体的にも強くなったと球を評価する一方で、負けたのはすべて私の責任と自らを責めました。優勝候補だっただけにこの結果にはファンからも多くの批判が集まることとなった今回のサジャパン。一体なぜ日本は連覇を逃したのでしょうか。今大会の出場者は多くの辞退者が出たところからスタートしました。宮崎合宿直前に故障で4人が出場を辞退。当初リストアップされ他候補選手の中には大きな故障ではないにもかかわらず出場を断るケースもあり、結果選手集めが難航。4番最有力候補の巨人岡本選手と同じく巨人の正候補の吉川選手、先発候補だった日本ハムの伊藤テとレギュラーの波選手の4選手が故障で出場を辞退することが決まり、代わりに日本ハムの清宮選手らを追加招集した岩田監督。みんな戦力ですよ、どうやったら生きるかを考えてこのメンバーに決まったと気場に語りましたが、その裏側は結構苦労したと言います。侍常連組の近藤選手、村上選手は故障のため招集を見送らざるを得ず。また当初リストアップされ他代表候補の中には大きな故障ではないにもかかわらず出場を断り招集が実現しないケースがあったと言います。日本プロ野球選手会の森人事務局長は、選手はリーグ戦1年間をメインに置く体の調子もあるしシーズンへの影響が出ることを考えざるを得ないと選手の思いを代弁。その中で日本ハムの北山投手のように国際舞台も経験したことないしいい経験という選手もいれば、広島の小園選手のように若いので試合に出て経験したいと今回の日本代表入りを前向きに捉える選手は多くいました。一方である投手は疲労はみんな残っていると思う。シーズンが1回終わってからまた作るというのは難しい作業と証言。宮崎合宿から大会終了まで約1ヶ月という活動期間が長
すぎるという声も聞こえます会関係者の。一人はオリンピックだったらシーズン中で、も出たいという選手がいる WBC や、オリンピックは出たい選手が多くいると、明石大谷選手はメジャーリーガーが出場する WBC 夜勤メダルを目指して戦う五輪の出場は選手にとっても魅力的でしょう。それに比べて11月開催のプレミア12で、はシーズンの疲労が残り熱量に差が出て、来るのも無理はないと言えます選手会の森。事務局長も時期的なものも含めて大会が、どういう位置づけなのか価値みたいなもの、もあると指摘今回出場辞退者が続出したことと大会連覇を逃したことは無関係ではないと言えます。そしてこの熱量の差は決勝での台湾戦にも顕著に現れたと言える。でしょう。優勝を果たした台湾では保証に関わる規定国交体育報酬要点に基づき選手一人一人に台湾の野球選手の平均と仕方をはるかに上回る大金が支払われるのだそう。で日本が世界一を達成した昨春の WBC で、選手人人当たりに支払われた約600万円の報奨金と比べても桁違いと言えますと仕方を超える報奨金がもらえるとなれば、モチベーションの差が生まれても仕方ないでしょう。しかし決勝戦に敗れた一番の要因は岩田監督の采配でしょう。この必ず先発の都合投手は先日したように4回無失点のピッチングを披露。しかし5回表に捕まり1、許4失点。厳しい試合展開の中で大きくリードを許してしまい、結果これが致命傷となっていました。都合投手はその後何とか5回を投げいたものの4回まで62球を投げていた都合投手の続きにはネット上でも疑問の声が噴出。 X では都合引っ張りすぎがトレンド入りしたりとリリーフを出し惜しむ判断に多くの批判が集まりました。そしてこの状況を予言していた人物がいます。それが冒頭でもお伝えした落合博満です。決勝戦が行われた24日の朝、TBS サンデーモーニングに出演した落合氏はまさかここまでつながる打線になるとは思ってなかったと寒いジャパンのポテンシャルに称賛を送り決勝戦の展望について問われた落合はゲーム展開はどうあれ勝たなきゃ精がないんでねと切り出し勝つためにどうやって岩田監督が最善の策を作っていくかっていうことなんだろうと解説。さらに今日に限っては無理でも選手を出し惜しみしないで全戦力を使って勝つ野球をするんだろうと思いますと決勝戦の展開を予想していました。落合の展望を要約すれば出し惜しみをせずに戦えというもので言い方を変えれば出し惜しみしなければ台湾代表に勝ち安くなるということです。決勝戦での岩田監督の判断及び采配は落合氏とは逆の判断を下しており結果的にこれが敗戦につがっています。都合投手を即答させた背景にはアメリカ戦でリリーフをつぎ込み、ベネズエラ戦や台湾戦では乱打戦に発展しさらにリリーフをつぎ込んでいました。そういった事情も重なり即答に踏み切ったのでしょうが、その判断を決勝戦でする必要はあったでしょうか。どう転んでもこの先がないのであれば落合氏の言った通りに選手をつぎ込み打線の援護を待つ展開にもできたはずです。また先日のアメリカ戦では余力を残していた高橋宏投手を早々に交代しリリーフを注ぎ込む采配を下しています。つまりリリーフで投げ勝つという発想がありながら次がない決勝戦では出し惜しみお店結局敗戦につながっています。くしくも同日の朝に落合氏が走った懸念が見事に的中してしまいましたね。 WBC に向けて不安を残した岩田監督、今回の敗戦を次に活かせるのでしょうか。今後の戦いに注目です。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評お願いします。それではまた。音楽